もう一度お確かめください。3歳未満の小さなお子様はお膝の上でしっかりとお抱きになり、一人でお座りのお子様のシートベルトか保護者の方がお確かめください。上昇中は気流や雲の影響を受け揺れることを予想しておりますが、大きく揺れましても飛行の安全に影響はありませんのでご安心ください。